皆さんこんにちは。山田機械工業ハッサム営業所の杉谷です。 NCC の岡田です。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。今回は、皆さんが使っていただいているコーナーレンチの、ちょっとまあ便利なコーナーレンチを紹介します。で今日紹介するのは、はい、コーナーレンチでもポリパイレンチっていう商品を紹介します。ポリパイレンチ、はい、はい、形がすごいモンキーに、はい、あ、モンキーじゃないですね、コーナーですね。コーナーレンチですね。コーナーレンチですね。従来のね、はい、こういうコーナーレンチですね、うん、すごい形は非常に似てるかなと思うんですけど、はい、で便利なところがありまして、はい、まあ、一つは、はい、刃が薄い、うん、これですね、見てもう一目瞭然ですね、はい、かなり薄いですね、うん、薄いということは握手類に使っても飛び出ないんで、アイロンかけた時邪魔にならないと、うんうんうん、ユニオンなんかも、はい、そうですね、うん、ならないと。あ、もうそうですよね。結構やっぱりこのぶつかって締めれないっていうところが、はい、もうかなりはみ出てますもんね、はい、うんうんうん、そうか、薄いっていうのがじゃあ、まあ、一番、まず一つは、はい、ポイントなんですね。はいはいはい。で、まあ、刃の幅もね、大体20ミリからまあ13ミリになってますので、うん、で、はいはい、そういう継ぎ手類に間にかけた時も邪魔ならないと、はいはいはい、という商品、うん、まあ、一つのポイントがそういったところですね、はい。あと二つ目が、うん、普通のコーナーレンチだと、はい、こういう八角六角回す時に、はい、刃をかけた時に締めるのが締まるんですけども、はい、抜き差ししないと回せないと、うんうん、あー、なるほど、はい、なるほど。普通のパイプはね、そのままのスライドで締め込みできるんですけどね、オフ運動で、あー、それができない、継ぎ手だとできないですか、ね、はい、だ、それをしやすくするように、はい、顎の動きがそちらの方が大きいんですよね、うんうん、あ、はい、じゃあ分かりますかね。もう全然開き方がもう2倍近く違うんじゃないですか、はい、はい、すごいですね、はい、まあ、それが何にいいかというと、はい、加えたまま、うんうん、往復運動ができると。はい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 、はい、これが違いですね。だ、今までのコーナーレンチよりも使い勝手が良くなった、うん、いや、かなりもう作業効率が上がりますよね、はい、1回1回、ね、これ1個だけだったらね、まだいいですけど、何個も何個もってなるとやっぱり全然違いますし、はい、というレンチです。はい。ポリパイレンチです。まあ、鉄管も締めれますし、こういう継ぎ手類も締めれますという、はい、普通のコーナーレンチよりも使い勝手がいいという商品です。うんうんうん、重さはどうなんですか？重さもですね、はい、ハンドルが通常のよりワンサイズ、はい、短くなってるんですね。350と同じ紙幅で300。はいはいはい。なってます。こっちが350で、はい、こっちが300で、はい、紙幅は一緒です。うんうんうん、はい、あ、じゃあ本当にやっぱりコンパクトになってるね。そうですね。250だったら、まあ、300のレンチと同じ紙幅でワンサイズ。なるほど、ね、はい、450だったら、はい、600と同じ紙幅で450で締めてますよ、ね、はいはいはい、はい、そういうやつですね。なるほど。ただ注意がありまして、はい、ハンドルが短いんで締め付けにはね、ちょっと力が必要になってくると。そしたらやっぱりじゃ あの本当に締め付けるって時は例えば雇いとか、いや、入れないで、まあ、締めれるんですけども、はい、ただ注意が、うん、刃は広くもんですから、はい、大きいやつをね、その例えば450だったら2インチまでなんですけども、はい、それ以上かかるんで、はい、それ以上のものを締める時は使わないでください。ああ、なるほど、はいはいはい、そこがもう唯一、はい、注意点ですね。はいはいはい、なんか他にも特徴というかどういったところにもなんか使えると。あとね、はい、メーターレンチ、メーターボックスのメーターレンチ交換とかにも、うんうん、その、はい、狭いところでも上から刺してできるんで、うんうん、そういったものも利用できますね。結構深いですからね、一、はい、回一回外してなんだっていうのはやっぱりめんどくさいですもんね、はい、その時はこの250の一番小さいやつで利用済みますんでね。なるほど、はい、そういった使い方、はい、刃も普通のより若干目が細くなってるんで、あ、本当だ、はい、そうですね、はい、うんうんうん、まあ、より噛みやすい、まあ、傷つきにくいっていうことですね。傷つきにくい、はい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 、あ、なる
るほど、そういった特徴もある、はい、痛めつけないような感じで、はい、気を使って作ってます、うんうんうん、ありがとうございます。今ね紹介したポリパイレンチに絡めてですね、はい、あともう一点紹介したいのが、うん、メタルワイドレンチですね。はいはいはい、はい、こういう金属ついて締めるときに、はい、あの真ん中を押さえるのにメタルレンチ、はい、ワイドレンチをやってもらいます、ね、あ、なるほどなるほど、はいはい、これも薄いですね、逆にですね、はい、薄いんで、うん、まあ、真ん中にかけてアイレンかけたときもね、はい、まあ、邪魔になる、うん、大きさがないね、はい、で、結構逆だった、うんうん、やり直し、はい、こういう感じで、うんうん、いけるってことですね、はい、うん、あまり締めちゃった、新品だから。これもやっぱりあれですね、普通のまあ、こうなんかこんなレンチだとやっぱり、まあ、これをこっちのホンダレンチ使ったとしてもやっぱりこの薄い同士の方がやっぱりかけやすいですもんね。そうですね、邪魔にならないってことで、うんうんうん、はい、であとこれの特徴なんですけども、はい、鞘感が最初からついてますので、うんうん、太ももやるときに力も入りやすい。あー、はい、なるほどなるほど、はい、でこういう、はい、六角八角とかのねナット以外にも、うん、はい、排水トラップの、はいはい、蓋ですね、うんうん、はい、これを外したり閉めたりすることができるので、はいはいはい、ちょうどこの溝がついてまして、うんうん、それが溝にはまって、はい、回すことができると。うーん、それも使います、はいはい、であと洗浄管のトラップなんかもできると、はい、じゃあ本当にモーターレンチとしても、モーターレンチとしても、はいはい、機能もあります、うんうんうん、こういったのはあれですか、トラップのこういった形状のこの切り欠きがついているものであれば、あと出っ張りがついているもので引っかかるところがあれば、はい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 、まあ、します、まあ、それこそ洗濯とかお風呂とか、はいはい、ああいったトラップ類、そうですね、あ、いけるってことですね、はい、はい、ありがとうございます。それではポリパイレンチ、ご紹介、ありがとうございます。あ、メタルワイドレンチもそうですね、すいません、ありがとうございます。はい、でまあ何て言うんでしょう、まあ今まで出てたやっぱりそのコーナーレンチよりもやっぱりその厚さと、あとはバフの動き、動きが、うん、広いっていうことで、やっぱりそのいちいち取らなくてもいいっていう、やっぱり最大の利点がやっぱりこの動画を通じてなんですけど、まあちょっと皆さんに伝わってくれればいいかなと思います。はい、でそうですね、あとさっきのメタルワイドレンチも、まあ、ただモーターレンチとしての機能プラスやっぱりその排水トラップも締めれるよっていう、うん、プラスアルファ の、 まあ、使い方もできるっていうところがやっぱり非常に魅力的だなと思うんで、はい、どうですか、実際結構 CC さん の、 飾る商品の中でもかなり売れ筋というか、そうですね、展示会やったら売れますね。まあまだ知られてない商材なんでね、うん、はい、結構発売してもね長いんですけども、はいはいはい、それでも展示会に来て初めて見て、はいはい、まあ、買うっていうお客さんがいらっしゃってね、やっぱりこういう見てもらわないと、そうですね、実際に見て使っていただかないとやっぱりこういった工具っていうのはやっぱり素晴らしさがなかなか、ね、はい、伝わりづらいかなっていうところもあるんで、はい、まあ今回の YouTube を皆さん見ていただいて、はい、まあこの良さが皆さんに伝わればいいかなと思っております。それでは今回は、ポリパイレンチと、メタルワイドレンチ、この2つをご紹介させていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。